はい、皆さんこんにちは。ケタリンガムファクトリーです。早いものでですね、前回の配信から6ヶ月ぐらいが経ってしまいました。で、その間私はですね、決して休んでいたわけではなくて、ずっとこれをやっていました。はい、こちらです。前回の配信で紹介しましたタミヤに10分の1ロータス79のトランスキットプロジェクトということで、今回はですね、フュージョンでこのセンターカウルの部分を作る過程を紹介していきたいと思います。ということで今回も皆さんどうぞよろしくお願いいたします。はい。で、まずですね、最初におそらく皆さん疑問に思ったと思うんですけど、なぜわざわざですね、タミヤのロータス79のこのカウルのパーツと同じものを、フュージョンで作ったのかというところをちょっとお話ししていきたいと思います。まず一つの理由はですね、前回、このモナコグランプリシーのエアボックスを作りました。で、その時にちょっとお話をしたと思うんですけれども、このセンターカウルのところにですね、大きなミラーがついたり、この辺にちょっとこう切り欠きが発生したりと、いうところで、実はこのタミヤのパーツをそのまま使うのではなくて、多少のちょっと加工が必要になります。で、その加工をですね、やるのがちょっと大変かなと思いましたので、そのままモナコグランプリ仕様にこう使えるようなものをちょっと作りたいなと思いました。で、実はそれだけではなくて、それ以外のですね、いろんなちょっとバリエーションをですね、これをベースにちょっと作っていきたいと思いましたので、まずはこのタミヤのこのパーツと同じ形をしたものを、まずフュージョンで自分で作ってみて、それを基本形にしながら、いろんなバリエーションをちょっと広げていきたいというふうに思いました。で、もう一つ、じゃあ同じものを作るんだったら、別にこれをですね、3D スキャンをして、で、フュージョンのこのファイルの形にですね、否定式に変換していければ、もっと早く、もっと正確なものができると思います。で、なぜあえてそれをしなかったのかということなんですけれども、もちろんその自分のそのフュージョンのスキルを身につけたいというところもありましたし、あとですね、もしこのロータス79以外に、なんか例えばですね、F1 マシンを作りたいと思ったらですね、意外と1980年代の中盤ぐらいまでの F1 マシンの株って、ほぼほぼ結構ですね、これに近い形をしているものが多いです。なので、一回これをですね、自分の、フルにこれを最初から作れるようになっておけば、その後どんどん応用でですね、いろんなマシンにこう使えていけるんじゃないかというふうに思ったので、まずあえて最初は一からフュージョンでデザインして作っていくということに挑戦してみました。はい。ではこれからですね、私がこのフュージョンでロータス79のこのカウルをどうやって作っていったかということをですね、ちょっと説明していきたいというふうに思います。で、お断りなんですけれども、おそらくこの手順を見て、フュージョンを知っていらっしゃる方はこれを見たらですね、こんなやり方はしないよとか、もっといいやり方あるよとか、おそらく突っ込みどころはかなりいっぱいあると思います。で、私もそういう意味では、別にお手本を見せようというつもりは全然ありません。そもそも、このフュージョンの作り方、形の作り方とかも一つではありませんし、じゃあなんでわざわざこれを見せようと、しているのかと言いますと、私も数ヶ月前はですね、このフュージョンって全然、やるなんてことは全然想像もしてなかったんですけれども、今の時点でですね、ちょっと 3D やってみたいけど、なんかちょっとわからないし、ちょっと難しそうだな、自分には無理だなとかって思っている人がですね、この動画を見て、ちょっと自分にでもできるんじゃないかななんて思っている人が、一人でもいてくれたら嬉しいなと思って、これからちょっと説明をしようと思います。はい。で、あとはですね、これはフュージョンをですね、見たことのない方、やったことのない方向けの説明なんですけれども、基本的にそのモデルの作り方っていうのは、3通りのアプローチがあります。まず、最初が、ソリッドというやり方になります。で、これは、まず、平面図を起こします。例えばここに、四角を作ります。四角い平面図を起こします。で、これを立体化します。例えば今この、四角の、図形があるとしたら、これをですね、高さ例えば30ミリぐらいにしてみましょう。そうするとこの高さ30ミリのこの四角ができた上で、これを例えば、ちょっといろんなやり方をしてこう形を変えていったりとかします。例えばこの、角をちょっと10ミリ落としますみたいな形でやっていったりとか、あとはですね、ちょっと穴を開けていく。
例えば、こうですね。ここでちょっとこの面にちょっと穴を開けましょう。幅、例えば5ミリぐらいの厚みをつけて穴を開けていきましょうとかいうことをやって形を作っていくというのが基本的なそのソリッドと呼ばれるものです。で、もう一つはですね、このソリッドと割とこう近いんですけれども、サーフェスというものがあります。で、やってることはですね、ソリッドと基本的にあんまり変わらないんですけれども、例えばですね、ちょっと今、同じ平面図から例えば別のちょっと四角形を作ってみます。で、この四角形の底面で同じようにですね、高さ30ミリとかの立体を作ったとします。ただ、このソリッドとサーフェスの違いはですね、ソリッドというのは必ずこう中身の詰まった、物体ができるものに対して、サーフェスというのはですね、この中身のないこの四角のこう囲った壁だけが出来上がるのがちょっと違いです。まあ、言ってみれば、このソリッドは、どちらかというとその、例えば、木工だったりとか、いった、まあ、プラモデルのスクラッチとかも結構近いような感覚だとは思うんですけれども、それに対してサーフェイスはですね、紙細工とか、あとは、まあ、言ってみれば、体積のない、この平面だけで構成されるものを作りますので、紙細工とかですね、まあ、例えばその裁縫とかに近いような、イメージでやっていくものだと思います。はい、そして3つ目になるんですけど、これはですね、ソリッドとかサーフェスとは全く概念の違うものになるんですけど、フォームというものがあります。ちょっとこの、例をちょっと作ってみたいと思うんですけれども、例えば、四角い物体をこの上に配置します。で、例えば、3。それとか。で、こういう物体ができたとして、これをですね、自由にこう変形させていきます。例えば、前をちょっと尖らせたいなと思ったら、この面をこう引っ張っていったり。で、続いて、例えばこの横の部分をちょっと広げたいなと思ったら、横をこう広げていく。これを自由に変形させることができます。こんな感じですね。で、例えばちょっと上の方を膨らませたかったら、この辺ですね。この辺、例えばちょっと上に膨らませようとしたら、まあ、こうやって、ちょっと間違えました。こんな感じですね。こうやって、自由に変形させていって、形を作っていくのが、このフォームというやり方になります。なので、言ってみれば、このフォームというのは、粘土細工に近いですよね。基本的な形から、それをこう自由に変形をさせて、好きな形を作っていくという意味では、粘土細工に割と近いイメージかなというふうに思います。はい。ですので、今、3つの技法を紹介しましたけれども、3D でこう物を作っている時には、まず最初のどの技法を基本的に採用してやっていくのかというのが、まず一つ悩みどころになります。で、今回のそのロータス79のそのセンターカウルのような、割とこう曲線的なもので作るっていう時に、大体、あとは自動車なんかも大体全般的に、言われているのは、フォームを使うのが割と一般的なアプローチだなというふうに思います。で、なぜフォームかというと、もう、これはもう、見ての通りなんですけども、一番車に近い形が、簡単にできてますよね。今これ見たいただいてなので、そういう意味では、曲線的な形状を、割と簡単に作りやすいという意味では、フォームがやっぱり自動車のボディとかですね、レーシングカーのカウルとか、作るのには一番適しているとよく言われます。で、例えば F1 とかでもですね、例えば1990年中盤以降の割とこう 3D 曲線を多用したようなデザインを作るときには、やはりちょっとフォームではないともう難しいかなというふうに思います。ただ、逆にですね、例えばそれ以前の F1 とかだと、割とこの単純な、平面とか、曲線で構成されていることが多いので、実はソリッドとかサーフェス使っても、割とある程度のところまではこうできるような感じになります。で、じゃあ私が実際にですね、このロータス79のカウルを作るときに、
どの技法を使ったかということなんですけれども、今まで散々フォームがいいと言っておきながら、今回実際使ったのは9割5分ぐらいは、ソリッドを使いました。で、理由はいくつかあるんですけれども、一見これ複雑な局面に見えるんですけど、例えばこのフロントサスペンションのこのフェアリングのところとか、エンジンのカウのところとかっていうのを取り除くと、割と単純な形状にすることができるなと思いました。で、後から、こう、例えばフロントサスペンションのこのフェアリングとか、エンジンのこのカウルの局面とかっていうのは、後からですね、別にを追加していけば、割と簡単にできるんじゃないかなと、単純な局面にできるんじゃないかなというふうに思いました。で、もう一つの理由というのがですね、今回タミヤのキットに合わせて、作るというのが大前提になっています。ですので、あらかじめですね、精度の割と高い図面をですね、引いておくことができます。上面図、側面図、それから断面図ですね。今これ、例えばこれ上面図ちょっと見せますけれども、これ上面ですね。上面図面だったり、もしくは側面の図。ちょっとこう横から見た方がわかりやすいですね。側面の図だったりとか、こんな感じですね。あとは、そこからですね、さらに断面図も起こすことができます、事前に。こんな感じですね。ちょっと見えますかね。こうやって、断面図、ある程度のその断面図を引いておくことができます。そうすると、もうこのそれぞれの、上面、側面、断面に従って形を作っていけば、いいということになるので、これはソリッドでも十分いけるのかなというふうに思いました。で、逆になぜフォームを使わなかったかということなんですけれども、フォームっていうのは、自由度が高いがゆえに、逆にこういう上面、側面、断面とこう、きちっとした、枠の中で形を整えていくというのが、ちょっと今の自分のレベルではちょっと難しいかなというふうに思いましたので、今回はちょっとフォームを使わずに、ソリッドを使ってやってみました。はい。では、いよいよここからですね、実際のデザインの工程をお見せしていきたいと思います。まず最初にやりましたのが、先ほどちらっとお見せしましたけれども、図面を引いていきます。まず最初に、上面から見た図面ですね。で、この形は、このカウルの、この裾の部分ですね。下から見た方が分かりやすいかもしれないけど、この形ですね。を作っていきました。で、見てお気づきだと思うんですが、半分になってます。これは、まず最初にこの片側を作っておいて、左右対称は後からですね、左右対称にコピーして、カウルの全体のこう形ができればいいかなと思いましたので、カウルは半分にして作りました。はい。で、あと、もう一つ、ご覧いただいて分かる通り、フロントサスペンションのフェアリングの部分だったりとか、このエンジンのカウルのこの裾がちょっと広がっている部分は後で作ります。ですので、まずはこの一番元になるこの部分ですね、のデザインをまず最初に引いていきました。で、次にですね、この横にいっぱい線が入っていますけれども、これは後でですね、断面図が入る部分の、線になります。なので、ここのところも、今のうちにちょっとこう、断面の線を引いておきました。で、次にですね、今度は同じように横から見た図面を引いていきました。はい。横から見た方が分かりやすいですね。この曲線は、このフロントのこのカウルの曲線になるんですけども、見て分かる通り、ちょっとこう上に膨らませています。で、これは、この部分ですね。この部分が、こうまっすぐ、最初からこうまっすぐ切ったデザインを作るよりも、上にちょっとこう膨らませておいて切った方が、自然な形が出るかなと思いましたので、あえてそういうデザインにしました。で、それからこの部分は、あれですね、このカウルを横から見た部分ですね。ここの線になりますけれども、この線を断面として作っています。はい。で、次に作りましたのが、この部分ですね。フロントサスペンションのフェアリングの部分になります。この図面を引いていきました。それがこんな感じですね。はい。これ上から見たところですね。で、この、弓状の曲線は、横から見た、部分のカットするラインになります。で、その後、最終的に、このフェアリングを切る必要があるので、この切る断面の直線も引きました。はい。ということで、この部分
ですね。この部分を作りました。で、その後に、今度はですね、この部分ですね、カウルがエンジンの、このカムカバーの形状に従って裾がこう、広がっていくんですけども、その部分の統計を作りました。それが、この後ですね。お待ちください。こう、はい、こんな感じですね。ちょっと後ろの部分が、カウルの本体よりも後ろにこう伸びた形になっているので、この部分の形状を作りました。あとは、こう断面が何段階かに沿って、こう、線がこう、ちょっと形状がちょっと変わっていくような、形になっていますので、この断面のこの形状の、切り口の線を引いておきました。はい。で、次に作ったのが、このカウルのこの裾の部分ですね。ちょっと裾が、この途中から横にこう広がって、後ろの端っこまで伸びているような形をしています。なので、ここの部分の図面を引きました。それがこちらになります。ちょっと待ってください。はい。この辺ですね。はい。この裾の広がった部分ですね。の形を作っておきました。で、さらにここまでできたところで、今度は、エンジンの後ろのエンジンの部分、この後ろのカウのこのデザインですね。このデザインを作りました。それがこれです。はい。こんな感じですね。はい。で、その次行きますと、この部分の上に乗っかる、この給油口のカバーがここに来るんですけれども、その、カバーの形状を作りました。それがこの辺ですね。はい。これが、平面でこう、なってるんですけども、これ、前面、側面、こんな形になっています。はい。で、ここからはですね、今までは、上面と側面の図を引いてきたんですが、今までここを引いた図面に基づいて断面図をですね、適当に何箇所か作っていきます。これが今まで引いてきた上面とか側面の図になるんですけれども、これに沿うような形で、断面図ですね、前の方から何枚か適当に今回は7枚作りましたね。別にこれ細かければいいというものでもなくて、細かければ細かいほどだんだん、作業が、工程が多くなってしまいますので、適当な、枚数でもって、少なかったら少ないで今度やりにくかったりなんかするんで、この辺はちょっとですね、何枚にするかって若干難しいところはあるんですけども、こうやって断面図を作っていきました。で、この後でお見せしますけど、この断面を、この曲線で繋いでいくことで、全体の形をですね、ラフな形を作っていくという工程になります。はい。で、いよいよここからはですね、今まで引いた平面図を、立体に起こしていく作業になるんですけれども、別に全ての平面図をですね、全部事前に準備しておかなければいけないわけではありません。平面図がなければ立体ができないっていうのは、それはその当たり前のことなんですけれども、別にあらかじめ全部の平面図を用意しておかなくても、平面図は、そのデザインの工程の中で必要になった段階で、作れば大丈夫です。ただ私はちょっとこっちの方が後々見やすいので、平面を作る工程を全部前の方に、最終的に寄せましたけれども、別にその必要はなくて、平面は必要となった段階で、引けば OK です。はい。ということで、ここからは、いよいよその平面をですね、立体にしていく工程をお見せしていきたいと思います。まず最初は、このカウルのこの裾の部分ですね。下から見てると分かりやすいんですけれども、この底面の部分の形を作っていきます。はい。今は何もないですけれども、これですね。先ほどその上面を、作りましたけれども、これを、上の方に、ギュッと持ち上げて立体にしました。で、それを、カウルのこの下の線ですね。この部分の形状に沿って、切りました。こんな感じです。で、それを除去して、これが、このカウルの、こうですね、裾の部分。この裾の部分になります。
はい。で、続いて、先ほど作った図面の特に、断面図ですね。断面図を用いて、カウルの基本的な形状を作っていきます。ちょっと断面図を見せながらやった方がいいと思いますね。はい。はい。こんな感じですね。で、これを使って、ボディの基本的な形を作っていきます。こう、一個ずつ前の方からですね、断面を作っていきます。カウルの前の部分はここまでなんですけど、ここから、先はカウルの後ろの部分になります。こうですね。で、後ろの端は、本当だったらこう、膨らんでるように、切った方がやりやすいのかもしれないんですけども、ちょっと後々の作業の都合上ですね、ちょっと、この一番後ろの端っこだけちょっと別の、形の作り方をしました。で、これで、基本的なボディの形状、カウルの形状ですね、が出来上がりました。で、ここまで見るとですね、パッと見、すごくいい形ができたように見えます。で、ただし、これをですね、ちょっと見方を変えてみると分かりますかね。この先ほど作った断面に沿って表面がこうやってこうシワができているのが分かります。こうなんか一番分かりやすいですよね。こう本来のこの断面、カウルの線のだと、ここは本当はなだらかにつながっていないといけないんですけれども、この断面に従ってこうボディがくぼんでいるのが分かりますよね。ここの部分です。これは、ある意味、仕方のないことでありまして、実際に、こう、曲線に従って、こう、ボディを作ってくださいという指示を送っていますけれども、これはそれ以外のですね、この指示した部分以外は、このフュージョンが勝手にこう判断をして作ってくれています。で、フュージョンがこの判断して作った面っていうのが、今言ってみればこういう形になってるんですけども、これは別に、デザインする人間が 100% 意図したものになるとは当然限りません。なのでこういう、若干その本来の意図とのズレが発生してしまうわけですね。で、これを修正していくという作業をここからやります。で、その修正する作業に何を使うかと言いますと、先ほどお話しした、フォームというものを使います。で、やるときにはですね、この一旦出来上がったこの面をですね、一旦全部フォームに変換をします。で、このフォームを見ていくと、こんな形になっています。こうですね。で、これはもう修正が終わった後の形状なので、こういう風にちょっと綺麗になってるんですけども、この先ほどここにこう芝が入ってましたよね。ここはこの断面が断面に沿ってこうくぼんだような形になっていましたんで、この辺の表面の形状を修正していくという作業をやります。修正のやり方としては、こう修正するとですね、この面がどういう、どの線に沿ってどのぐらいの角度で引っ張られているかっていうのを図面が出てきますので、例えばこういうところですね。例えば、ちょっとやりますけど、こうやってこう引っ張ったりとか、逆に、すぼませたりとか、いうことをですね、地道にこう繰り返しながら、理想の形状になるように、調節っていうのをしていきます。で、この修正作業が終わるとですね、これも先ほどちらっとお見せしました。この修正した面に従って、サーフェスという体積のない面ができます。はい、わかりますかね。はい。こんな感じでサーフェスができます。で、この出来上がったサーフェスをもとにもう一回、形を作り直すという作業をします。はい、今はですね、このカウルのこの前半分をやりましたけれども、この後後ろの半分も同じような工程でやっていきます。で、出来上がったのがこれですね。はい。殻のような形状が、体積のない、面だけで構成されている、形状が出来上がりました。で、この、今できた、サーフェスですね。これを使ってもう一回ソリッドと呼ばれる、立体ですね。立体に戻していきます。
ここから、いくつかの作業があるんですけれども、こんな感じですね。先ほど作った、この裾の形状に沿ってもう一回、立体に、この裾の形状とサーフェスを使って、もう一度、これをソリッドに作り直すという作業をします。こんな感じですね。はい、ちょっと微調整、しますけれども、はい、こんな形で元の、修正された表面を使った、ボディのカウルの形状の大まかな、部分が出来上がりました。で、これを改めてですね、表面をちょっともう一回チェックしていきますけれども、この部分ですね、先ほどすごく大きなくぼみがありました。この部分。だいぶ違和感がなくなってるの分かりますかね。はい。それ以外のところでも若干こう、残っている部分はあるんですけれども、基本的に3D とかでプリントすると、ほぼほぼ目視では分からないレベルぐらいにまで、綺麗になっています。はい。では、これからですね、今度はこの基本的な、形状を作ったところで、これを、いろいろ切ったり貼ったりしながらですね、本来の意図する形状にだんだん近づけていくという作業をしていきます。まずはこのですね、先ほど言った、この膨らんでる部分をカットしていきます。こうですね。はい。これでカットしました。はい。で、続いて、フロントサスペンションのところを作っていきます。ここですね。はい。まずは、先ほど、書いた、図に従って、まず、この上面のところを、作っていきます。で、この後、この部分ですね、余計な部分を、カットしていきます。はい、これでカットしました。で、この後はですね、この、エッジの部分の、角をまず落としていきます。はい。これでですね、今までこのボディとこのフロントサスペンションのペアリングのところ別パーツになってたんですけれども、これが、なだらかにこう繋がりました。これが、割とこう、ロボタス7級のフロントっぽい、感情統計になってきたと思います。で、これで、余計な部分を、カットしていきます、この後。はい。はい。これで、だいぶらしい形になってきたと思います。はい。そうしましたら、この次はですね、このカウルの後半の部分ですね。今この形状から、今度はですね、エンジンの形状に、従って、この後ろの部分の裾をですね、こう、横に広げつつ、後ろにも伸ばしていくというところをやっていこうと思います。まずはですね、この裾の部分の、形を先に作っておきます。続いて、このカウルを、この、斜めに切り落としていきます。こんな感じですね。はい。で、この後、ここの裾の部分と、この切り口のところをつなげていきます。はい。こんな形です。はい。で、この次、またですね、この後ろの部分がさらにもう一段階、こう、後ろにこう伸びたような形になっているので、この部分を作っていきます。はい、こんな感じですね。これでだいぶですね、らしい形になってきたかと思います。で、さらにちょっと続けていきますけれども、この後の作業のために、この部分ですね、をちょっとコピーしてですね、脇にちょっと避けておきます。で、その上で、今度は、裾の部分ですね。ちょっとこう、先ほど言いましたように、ちょっとこう横の部分、裾が広がっているような形になりますので、この部分の裾の部分の形を作りました。はい。で、ここまで来ましたら、今度はですね、このカウル、もともとあったカウルの部分と、新しく作ったこの、エンジンに沿って、膨らんでいるこの後ろに伸びている部分ですね、を、なだらかな形状にこうつなげていく、ことをやっていきます。はい。今、この部分ですね。この部分が、なだらかになったのと、あとこの、裾のところのつながりを、なだらかにしていきました。で、ここまで来ましたら、一旦この、
本体は脇に避けておいて、一旦先ほどコピーしておいた、この後ろの部分ですね、をちょっともう一回加工して、この後ろの、この一番後ろの形状のところを少し直していこうと思いますので、一旦脇に避けておきます。で、じゃあここで何をするかと言いますと、一旦これを切った上で、さらにですね、この部分が、ちょっと一旦この真ん中が後ろにちょっと膨らんだ上で、すぼむつぼんな形をしているという形になっているので、ここをちょっと再現していこうと思います。はい。これもちょっと先ほど描いたスケッチに沿って、はい。このちょっとですね、この後ろの真ん中のところがこう膨らんだ形状をちょっと再現してみました。はい。で、ここまでできましたら、この後ろの部分をですね、この今まで作った本体とちょっと合体していきます。こんな感じですね。はい。後ろの部分だけちょっとこう、真ん中の線でちょっと膨らんだ形になっているかと思います。そうしましたら、一旦これをまた結合させて、はい。後ろの部分の形状まで、一旦出来上がりました。はい。で、ここまで来ましたら、だいたい外から見た、この外側の形状は、もうほぼほぼ出来上がりに近い感じになってきましたので、今度はですね、この内側ですね、をやっていこうと思います。で、今この状態だと、ソリッドらしいこの中身の詰まった、立体になっています。これをまず最初に、カウルらしくですね、ちょっとペラペラの形に、していこうと思います。はい。ここから見た方がちょっとわかりやすいので、ちょっと向きを変えますけれども、まずこのカウルの前半分ですね、を、このペラペラのカウルらしいペラペラの形にしました。で、この後、後ろの方も同じようにやっていきます。はい。こんな感じですね。はい。これでだいぶカウルらしい形になってきたと思います。で、ここまで来ましたら、ちょっと一旦、微調整で、この先ほど後ろの、ちょっと膨らませたところのですね、角を取っていきます。はい。で、この後ちょっとですね、この、リアのですね、エキゾースト周りの、ちょっと処理をしていきます。この穴を開けたところにちょっと壁を作りまして、これですね、カウルの後ろのところにこう、板を、渡したような形を作りました。で、この後なんですが、タミヤのロータス7級のこのカウルの裏側は、実は、いろんなところにですね、干渉を避けるための、切り替えがいっぱい作ってあります。なので、ちょっとそこのところをちょっと作っていこうと思いますけれども、はい、ここはですね、フロントの、主にモノコックの部分と干渉するところを削っていきます。こんな感じですね。これタミヤのキットの裏側もですね、こんな風にちょっと切り欠きが作ってあります。なのでちょっとそれに、習うような形で切り欠きを作っているんですけれども、この後ですね、ボディと固定するためのダボを作っていきますね。はい。この3箇所、ちょっと戻しますね。はい。これと、これとこれ、ボディと固定するためのダボがですね、3つありますので、この3つのダボを作った上で、ボディに固定していきます。で、その次なんですが、今度はですね、DFV のカムカバーですね、が、干渉するところがありますので、これも同じように削っていきます。はい、こんな感じになりますね。で、同じようにリアのカウルにもですね、ダボがあります。なので、ちょっとこれも、カウルのところにですね、つけておきます。で、あとはですね、ここ、フロントとリアのカウルを止めるときにですね、フロント側が、ちゃんと内側に来るように、タミヤのキットにはですね、このちょっと重なった部分が作られていますので、これを再現してみました。はい。
で、次なんですが、ここですね、ちょっと向きを変えましょう。はい。ここ、ブレーキとかのですね、このカウルの中に空気を入れるダクトがありますので、このダクトのところの切り欠きを作っていきます。まずはこの下にあるこの四角形のダクトになるんですけども、今度は、このさらに後ろのブレーキのダクトですね。一旦穴を開けた上で、少し薄い、感じでちょっと埋め直して、このくぼみを作っています。はい。では、ここまで来たところでですね、開始以来、ここまでは、左半分ですね、のみでこう作業をしていったんですけれども、いよいよこれをですね、左右対称にコピーして、左右対称の形に、していきます。はい。これで、左右対称になりました。はい。次はですね、ここですね。このエンジンの、エンジンとか、モノコックのこの上の部分ですね、を覆う、箇所を作っていきます。はい。あらかじめ作ったスケッチに従って、この形状を作っておきました。はい。で、次にですね、やることはですね、ここに給油口のカバーがつきますので、このカバーの形状を作っていきます。ちょっと見づらいんで、ちょっと場所を変えますけれども、こんな感じでいいですかね。はい。こんな形をしているので、作ってみました。で、これを、はい。ちょっと形を整えつつ、もう上の、カウルの部分ですね、に、固定しました。で、この後、はい。裏から見るとですね、これ、埋まっているんですけど、ここは、くり抜かれた形になっているので、その部分を作っていきます。はい。これで、裏側がこう抜けた形になりましたね。で、さらにですね、この部分にちょっと穴が開けられています。ですので、この穴の開いている部分を作ります。はい。こんな感じですね。はい。で、これでほぼほぼカウルとしては完成になりました。はい。これで、最後のダボを固定して、はい。これで完成になります。こんな感じになりました。はい。このパーツは、タミヤのパーツと同じように前と後ろ分かれているんですけれども、はい。これで前半分ですね。で、これが後ろ半分ということになります。はい。これで、カウル完成です。はい。で、フュージョンでですね、デザインを作りましたら、それを 3D プリンターでプリントします。それがこちらですね。前回同様、バンブーラブの A1 ミニというプリンターで出しました。で、出したものをですね、こうやってタミヤのキット、実際のキットにフィッティングしてみます。こんな感じですね。で、まあ、こうやってフィッティングをしていきながら、例えば、ダボがきちんとはまるかとか、脱落したりとか、はまらなかったりとか、そういうことをしないかとかですね。あとはこういうエッジの部分ですね。エッジの部分がはみ出したり欠けたりしていないかとか、それ以外にもですね、全体の形状が、まあ、イメージ通りになっているかとか、っていったことをチェックしていきます。で、もし例えばそこで仮に修正が発生したとしたら、まあ、フュージョンの方の、図面をちょっと修正して、また再度プリントして、またチェックするということを繰り返しながら、最終的に形を決めていきます。で、まあ、こう見ていただいてわかると思うんですけれども、まあ、積層式のプリンターで出してますんで、一見こう綺麗に見えたりなんかしてもですね、こうやってこう、どうしてもギザギザがあったりとか、こういうサポートのところなんかもですね、綺麗にこう取れてくれたかったりなんかします。で、じゃあ、まあ、前回の動画でお話しした通りで、じゃあ最終的に、出力するときには、光造形のプリンターを、業者さんに、お願いして、プリントしてもらうということを、考えていたんですけれども、今回、例えばこういうものを出して、また修正が必要になりました。で、また出しますみたいなことを言ってると、1回のですね、出力に対してですね、大体2、3週間ぐらいの納期がかかって、費用も、多分数千円ぐらいかかるんですね。
で、それを何回もお願いしてると、それの分だけやっぱり時間もお金もどんどんかかっていっちゃうということになります。なので、そこに対してちょっとどうしようかなということを考えたときに、最終的にですね、光造形のプリンターを買ってしまおうという、結論になりました。で、買ったものがですね、こちらになります。はい。なのでですね、次回以降ですね、この形をその光造形のプリンターで出してみて、最終的にこれにフィットするのかというのをチェックしていきたいなというふうに思っております。はい。ということで、今回の動画ではこちら。ロータス79のセンターカウルをですね、フュージョンで作る過程を紹介していきました。で、次回の動画になるんですが、先ほどもちょっと触れましたけれども、初めての光造形プリンターにチャレンジということで、もうすでに実はですね、箱がもうここに届いています。で、今、これ撮影するスペースはですね、きれいに片付けているんですけれども、もうすぐ目の前にですね、こう箱とかですね、消耗品がもういっぱい来ています。で、あとですね、この、スペースに設置しようと思っているんですけど、もともとここに入っていたものを全部出したりとかしてですね、かなりこう、もう目の前がですね、ぐっちゃぐちゃな状態になっているんですけれども、これをですね、箱を開けて設置して、今の段階でうまくいくかどうか全然わからないんですけれども、出力をしてみるというところまでをドキュメンタリー風にですね、ちょっと撮っていきたいなというふうに思いますので、お楽しみにしていただければと思います。はい。ということで、今回の動画はこれで終わりにしたいと思います。最後までご視聴いただきましてありがとうございました。また次回の動画でお目にかかりたいと思います。はい。ありがとうございました。さようなら。